今回は、足の指使って、まあ、足のも含めてバランス力、あのボールキープしたりとかキックした後の体を支えるとか、まあ、いろいろサッカーでいろんな動作でバランスを崩しやすいけども、そういうのをいかにこう耐えながらっていうのをドリル交えて、説明していきたいと思います。足の指でグーチョキパーをできるようにする、まあ、特に開いたりとかクロスしたりとか、まあ、手の指と同じような表現を足でもできるということがいろんなプレーのベースにつながっているっていう、まあ、そういうのを普段から意識して、あのもし時間があれば家でもグラウンドでもスパイク抜いて靴下抜いてで指の動作っていうところにできる意識がいくような伝達できるような、まあ、習慣化、それを身につけましょう。あの平眼片足立ち、まあ、30秒から1分ぐらいで、それを何でやるかって言ったら、当然あの片足立ちの時にあのバランス崩しやすいと、当然目も閉じれば、ね、でその時どこが一番力が入ってその体の傾きをあの修正してるかって言ったら、足の裏、足の指、特に足の指だ、体幹とかのトレーニングも別と組んでセットで利用するというのは問題ないけども、この瞬間というのは体幹を全くほとんど使ってないと。やっぱり人間バランスを崩した時の修正能力でいうと足の指裏がものすごく大きいと。でその後これに続いて、例えばその軸足を固定したまま振り足ボールなしで振ってみると、でその時にはまたバランスの崩し方が大きくなるので、それでも軸足が動かないと、要はボールを捉えて送り出す瞬間まで、まあ、60キロ、70キロの体をずっとこう支え切る、まあ、それがいかにサッカーのプレーにおいて重要かと。でその時の一番重要、最重要ポイントは足の指裏がその動作をほとんど担っていると、まあ、そういうシーンですね、この2つはね。あの片足であのボールをキャッチするっていうのは、あのバランスを維持する足の裏指と、今度ふくらはぎとか、要は足の片足の筋肉との連動なんで、まあ、ある程度こう膝を曲げる、柔軟性を持つ、重心を下げるっていう時にやっぱ安定感が増すけども、でもやっぱ足の指裏っていうところは相当協力しないとこういう動作できないと。特に上半身を動かしてるんで、まあ、その振り足だけじゃなくてもっと大きなこう揺れっていうのが足、片足にかかると。でその時にいかにこう筋肉と連動して足の指裏をうまく使えるかとっていうトレーニングです。片足で今度ステップ、横に踏んだり2歩ぐらい踏んだりで止まって、まあ、インサイドバレーとか下がってとか、まあ、それジグザグ、いろんな動きで片足で急激に止まる、でなおかつバランス崩さずにキックのモーション入るとか、でこれもやっぱり動きの方向にどっちかというと重心、あとパワーが行くので、ベクトルが、でそれをやっぱりこう縦方向垂直に止めて一度っていう時にものすごく負担がかかると。でそれもやっぱり筋肉とかどっちかというと体幹よりはまず足の裏指がその方向で壁を作って体を支えてくれるというのが大前提で、それがまあ正確によく言う静的あの平衡力とかっていうのがちゃんと維持できれば、キックのモーションの時にも振り足に余分な負担というかストレスがかからない、まあ、正確なモーションに入れるというドリル。